皆さんこんにちは、こんばんは、おはようございます。お仕事だった方はお疲れ様です。どうも私です。では渋谷続きやってまいりましょう。まあ、ちょっとジャックが敵なんちゃうかって疑った私だったんですけど、なんか今のところ見てるとどうやら味方っぽいよねー。というわけでやっていきましょうか。ついにアルファルドという人の人物の掘り下げに入りそうですね。武器商人だそうです。シカゴ市のホテル爆破テロ、霞が関バイオテロ未遂事件、すべて奴が関わっている。なんだって？ジャックはより一層険しい顔をして続ける。これ？シルエットがなんか独特やな。アルファルドは綿密な計画を立てて行動する。しかしその綿密ということの意味合いが我々が考えるものとは少し違う。やつの計画というのは完璧であって完璧でない。その意味がわかるか？カノーは首を左右に振って答えた。やつはアクシデントが入り込む隙をわざと用意している。アクシデントで崩れた計画の実態を把握するのは難しい。人間というのは偶然に起きたことを必然とは考えないからだ。そして最後までやつの手のひらの上で踊っていたことに気づかない。あの強気なジャックがひどく警戒している。私が話せるのはここまでだ。ジャックは右手を差し出した。生きていれば別行動？生きていれば。改めて今回の事件が持つ意味を噛みしめた。あ、そうか、この人は病院に、多分病院に連れて行くんやと思うねんけど、カナンをね。じゃあ別行動すんの？カノーは少し考えてから申し訳なさそうに言った。握手は、事件が解決してからだ。ジャックは小さく笑うと右手を下ろした。握手代わりに二人は拳をぶつけ合った。BK。わかった、また会おう。必ずだ。ああ、2年後、シャボンディ諸島で。ジャックが現場を去ると、ちょうど久世から無線が入った。全捜査員に次ぐ、誘拐事件の捜査は現時点をもって中断する。久世のどこか冷めた声が聞こえてきた。繰り返す、誘拐事件の捜査は現時点をもって中断する。ちょっと待ってください。カノは思わず大声を上げた。なんだカノ、理由を聞かせてください。大沢マリアが未知のウイルスに感染し、解放されたという情報、あ、もうそこ言ってんねや。さっきジャックから聞いた話と同じ内容だった。渋谷にバイオテロ対策の警備本部がそっちに対策行くってこと？だからもう誘拐事件はもうええから、こっちに切り替えってことか。事件はもう単なる誘拐事件じゃなくなった。我々の出番は終わったんだ。そんな、事件は何一つ解決してないじゃないですか。カノ、みんなお前と同じ気持ちだ。クゼが悟すように言った。爆発した青いワゴンに乗っていた被害者に関しては検視中だ。身元が分かり次第連絡は入れる。以上だ。クゼさん！カノーの叫びも届かず、無線は切られた。途方に暮れたまま街の景色を眺めた。一旦落ち着いていたはずの現場だったが、マスコミ各局が中継を始めたため、野じ馬による人だかりは増していた。大型家電量販店の前にも大勢の人が集まっている。売り出し中の大型液晶テレビでは、都知事の記者会見が放送されている。B はちょっと投げやりすぎるような。また、田んぼ耕す、畑耕すことになりかねんから A にしよう。少しでも事件について知っておきたい。テレビ中継を見ていこう。まあ、テレビがほんまのこと言うとは限らんけどな。今、政府と密に連絡を取りながら慎重に状況を見極めている状態です。都知事が険しい表情をしながら話している。説明が一つ終わるたびに記者たちが質問のシャワーを浴びせる。
2年前の霞が関のバイオテロと状況がよく似ています。関連性はあるんでしょうか？渋谷でバイオテロが行われた場合、その対策はどうなっているんですか？矢継ぎ早の質問に都知事はイライラした顔をする。仮にバイオテロだとした場合、代々木公園を中心に大型の検疫所、隔離場所を設けることになる。しかしだね、まだ現状はわからないことが多いんだよ。だんだんと都知事の言葉も乱暴になる。渋谷区を封鎖するという噂がありますが、バカじゃないのか君は。これ炎上する。どこの記者だ。とうとう都知事はこれ炎上するで。何もはっきりしていないのにパニックを煽りたいのか。だいたい渋谷を完全に封鎖なんかできるわけないだろ。都知事と記者たちの喧嘩越しの記者会見が延々と続いている。加納は電気店を離れると、ルミと静雄の待つ喫茶店へと向かった。二人に渋谷から離れるように伝えなければならない。実質でも封鎖ちゃうかも。これは渋谷にいる人がかん、でもさ、キリないよな。だって渋谷って日本のちょっとのエリアやんか。この4時間の間、そのね、この4時間数時間の間に渋谷に入ってきて出て行った人もいるんやろうからさ、もう誰が金持ってるかなんて分からへんしね。まあでもマリアさんのあれか、ウーアウイルスは保菌者っていうだけでは感染せえへんから、そこは心配しなくていいのか。このあと4時間後ってことね。喫茶ロートレックにやってきた。席には静雄だけが座っていた。店内を見渡したが、ルビの姿は見当たらない。いらっしゃいませ、お一人様ですか？いや、待ち合わせで。かしこまりました。店員は笑顔を残して去っていく。静雄がこちらをじっと睨んでいる。加納は歩み寄って深々と頭を下げた。はじめまして、加納真也と言います。思ったより辛気臭い顔をした男だな。お前もな。静雄は加納を寝踏みするような目をした。ルミならちょっと用事があって席を外している。加納は静雄の向かいの席に座った。目の前にはノート型パソコンが開かれている。あら、こんなん持ってきてたん？ウェイトレスが注文を聞きに来たので、アイスコーヒーを注文した。あ、せや。で、私は、大沢さんが書き込んでる、神木彩の、チャットルーム。あそこで、大沢さんとやりとりしてる、ちょっと可愛い絵文字使ってくる人、静雄やと踏んでんねんな。静雄寝かま説。パソコンなさるんですか？ネットだ。静雄が重々しく言った。この喫茶店はネットにつながるんですか？何気ない世間話から始めてしまった。だったらなんだ、無料 Wi-Fi が飛んでんのここ。そう言うと、静雄はギラリと加納を睨んだ。いえ、言葉が出なかった。本当はのんびりと話をしている場合ではない。もしかしたらウイルスに感染して、ルミも静雄も死んでしまうかもしれないのだ。すぐに渋谷から離れてください。何の話だ？静雄は怪訝そうな顔をする。本当のことを言うべき、いやでもさ、この仕事の立場上得た情報を一般人に伝えるのって良くないよね。事件について他言するのは厳禁だ。元警官の静雄も捜査の秘匿性については十分承知しているはずだ。しかし、理由もなく街を離れてくれるとも思えない。まあでも、普通にワゴンが爆発して、まあそういう人間がいるのかもしれないって言ったら、ねえって思わへん？爆発あったし、もしかしたらってこともありますんで、それは言えません。たとえ相手がルミの父親でも、やはり捜査内容を漏らすのは気が咎めた。申し訳ない思いでいっぱいだった。言わんでもそうする。もうこんな街にいるのはうんざりだ。それを聞いて、加納は少し気持ちが楽になった。事件に関係しているのか？え？
渋谷から離れろっていうのは事件と関係しているのかって聞いてるんだ。そうです、仕方なくつぶやいた。ならどうしてルミと逃げてやらない。静雄はズバリと言った。いや、それはうまく答えることができないでいると、静雄は大きなため息を一つついた。仕事が大事か。唐突な質問に戸惑った。ルミよりも大事か。まあでも仕事が大事か、彼女が大事かってちょっとな、比べるものでは。仕事をじゃあないがしろにして、もし減給処分になったり、最悪仕事辞めることになった時、ルミさんが食べさせてくれるなら、仕事じゃなくってルミさんを取ってもいいよね。まあでも、仕事も失い、立場も失いってなった時に、はい、じゃあ次の転職頑張ってで終わりなんやったら、ルミさんは取れんわな。私も仕事ばかりを優先して、ずっと妻のことを放っておいてしまった。社会の悪と対峙し、事件を解決することこそ、何よりも価値があると信じて疑わなかった。だから随分と無茶をした。何度か死にかけたこともある。そこまで一気に話すと、不意に寂しげな目をした。妻はそんな私の心配ばかりしていた。自分が病気に侵されていることも気づかないほどに。あ、ルミさん、お母さん病気で亡くなったんや。それでも私は仕事に追われ、とうとう妻の死に目に会うこともできなかった。全く馬鹿げた話だ。ウェイトレスが可能のテーブルにアイスコーヒーを置いた。そのままじっとしていると、飲みなさいと静雄が目くばせをした。小さく頭を下げてから直接コップに口をつけた。カラカラに乾いていた喉にほろ苦い液体が染み込んでいく。ルミにも同じ話をしたことがある。だけどあいつはちっとも馬鹿げた話じゃないと言ったよ。父さんはやるべきことをしていただけだと。静雄はコップの水を口に含んだ。似てるんだよ、妻とルミは。性格もそっくりだ。だから同じ思いをさせたくないんだよ。膝の上に置かれた静雄の拳がわずかに震えた。だいたいお前はどうして刑事になろうと思ったんだ。はじめはルミさんに喜んでもらおうと思って。その次はお父さんに気に入られるためだったんです。正直に言うと、静雄が鼻で、お前大丈夫かってなるわ、私これ。だったら今すぐ辞めることだ。私に気に入ってほしければな。すみません。それはできません。カノは申し訳なさそうに言った。お前にとってルミはその程度の存在なのか。静雄がムッとした口調になる。俺はルミさんのことが大好きです。ルミさんを守りたいし、幸せにしてやりたい。じゃあどうして?ルミさんのことを思っているとき、俺はすごく気持ちが温かくなるんです。そんな気持ちって、きっと誰もが持っていると思うんです。みんな守りたい人がいて、温かい気持ちを持ってる。刑事として市民の幸せを守りたいというのは立派なことだ。しかしだからといって、自分の幸せまでないがしろにする必要はない。確かにおっしゃる通りかもしれません。さっき同僚が刺されました。今日は奥さんの誕生日だというのに。静雄は眉を潜めた。その同僚の命は?わかりません。重体だと思います。これだから刑事の仕事っていうのは。静雄は嘆くようにつぶやく。それでも可能は動じなかった。デカの心得その一。守るべきものを見失わない。それが基本だ。なんだそれは言われるわな。尊敬する先輩刑事の言葉です。俺はその基本というのをずっと刑事としての基本だと思ってきました。でも違ったんです。同僚が刺されたり、助けたい被害者がいたり。いろいろなことがあって、その言葉の意味がようやくわかった。危険な目に遭っている人がいたら助ける。それは刑事としてではない。人間としての基本なんです。カノンは静雄の顔をしっかりと見据えた。自分の気持ちがこんなにスラスラと言えるのは思いもしなかった。
お父さんから見たら、俺が刑事だから危険なことに身を投じているっていう風に見えるかもしれません。でもそんなことないんです。俺は俺なんです。俺はこういう人間なんです。たとえパン屋だったとしても、酒屋だったとしても、本屋だったとしても、同じように行動します。馬鹿げたこと言うな。パン屋と刑事じゃ危険の量が違いすぎる。確かに。まあそれはそうなんですが、カノは頭をかいた。お前という男がなんとなくわかった。静雄は諦めた口調でつぶやいた。だったらこんなところで油を売っている場合ではないだろう。急に重々しい声になり、カノは思わず姿勢を正した。刑事というのは熱いだけではダメだ。根性論だけでは事件は解決しない。しかし、冷静に状況判断するだけでもダメだ。諦めが早くなって事件への粘りがなくなる。静雄の顔は今までとは変わっていた。先輩の刑事に説教されているような気分だった。いいか、冷静な思考と熱い魂。刑事はその二つを持ち合わせていないとダメだ。今の言葉、メモ帳に書いていいですか？行くならさっさと行け。照れくさそうに静雄は言った。お父さんとルミさんも早く渋谷から出てください。わかったわかった。カノはルミの顔を思い浮かべた。もしかしたらもう会えなくなるかもしれない。いや、弱気になるな。カノは自分の気持ちを叱責した。叱咤したいな。ところでお前は、そのルミのどこに惚れたのかね？え、何ですか急に。外見かね？いえ、それだけでは。うまく言葉が出てこない。ま、あれはかなり可愛いからな。自分の娘に言うのもなんだが。静雄が破顔した。すごいな、身内でもそれを言っちゃうんやな。可愛いのはもちろんなんですが、でもそれだけじゃない。優しくて思いやりもある。そうだろう、そうだろう。そうです、そうです。カノと静雄は初めて顔を見合わせて笑った。お前は気持ちが顔に出る男だな。刑事向きじゃない。が悪くない。ありがとうございます。頭を下げて退席しようとすると静雄が言った。守るべきものを見失わないか。いい言葉だ。先輩に恵まれたな。カノは振り返ると、もう一度静雄に深々と頭を下げた。まあその先輩がね、事件の首謀者かもしれんねんけど。首謀者もしくは大黒幕かもしれへんねんけど。冷静に状況を判断する。カノの向かう先は決まっていた。どう考えても腑に落ちないことがある。立野がタリクを恋に逃がしたという件だ。渋谷署に戻り、タリクから真相を聞き出さなければならない。歩きながら今度は事件を振り返ってみた。そもそもアルファルドはどんな計画を立てたのだろうか。事件の鍵を握っているのは田中と大沢だ。フェイクだったアタッシュケースのリレー、それに関与していた田中。抗ウイルス剤を持って消息不明となった瞳。その事実を認めた大沢。ここで大沢さん飛べる。覚えておこうね。おぼろげながら、カノの頭の中にアルファルドの描いた絵が見えてきた。アルファルドの目的が抗ウイルス剤ならば、大沢と田中の二人の協力が絶対になくてはならない。なぜなら、抗ウイルス剤を取り出すためには、二人の指紋認証が必要だからだ。だから二人の意思を手中に収めるべく、田中を仲間に引き入れ、大沢の娘を誘拐したのだろう。その上で瞳に抗ウイルス剤を持たせ、ハチ公前に立たせた。警察がアタッシュケースのリレーに目を奪われている隙に、アルファルドは瞳から抗ウイルス剤を受け取る。そんな筋書きが頭に浮かんだ。クゼからの無線が入った。爆発したワゴン内で発見された被害者の身元が分かった。遠山さんかなぁ。
田中守。あれ？大越製薬勤務、所持品より身元。いや、これでも怪しいよな。田中さんの所持品を遠山さんに持たせて燃やせばって線もあるよね。え？思わず絶句した。田中が死んでしまったら、抗ウイルス剤は簡単に取り出せなくなってしまう。つまり、今すぐに使えるのは、瞳が持っている抗ウイルス剤だけということになる。可能の脳裏にジャックの言葉が浮かんだ。仮にマリアを保護したとしても、黒幕はウーアウイルスを所持している。その気にさえなれば、いつでもこの渋谷でウイルステロを行える。つまり、渋谷にいる人間の命運は奴に完全に掌握されているというわけだ。まさか。背中を冷や汗が伝った。ウーアウイルスがもし使用されたら、感染拡大を止める手立てはない。アルファルドの目的が初めからバイオテロだとしたら、渋谷はなすすべもなく死の街となるだろう。まさにアルファルドの手のひらの上で踊らされているような気がした。敵の本当の恐ろしさに気づき、カノーは愕然として立ちすくんだ。